こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。ようやく F3 ステルス戦闘機計画を政府が閣議決定し予算化まってこぎつけた。早いというか遅いような気がしている。第6世代戦闘機とは、いろんな形があるが、KF-35 戦闘機をはるかにしのぐ性能とステルス性を兼ね備えなければ、意味がない。無論双発エンジンにするだろう。F-35 が単発エンジンとなっている。双発エンジンでも、タイプは2つ作っておくと、護衛艦出雲、やかがでの運用も可能になる。どこまで計画が進むかは未知数になる。今さら F-22 戦闘機のハイクオリティなど必要でない。目指すは、新進のその先を目指して開発される。日本悲願の戦闘機となるのか。F3 戦闘機計画には大きくエンジンの部分が重要となる。ここを間違うだけで損失や周辺国での防衛力は低下へと向かう。だが日本さすがにいいジェットエンジンを開発している。そのエンジンについて話していこう。2018年6月に日本の航空軍事市場において特筆すべきジェットエンジンがプロトタイプの一機ではあるもの開発。メーカーである IHI 社から防衛装備庁に納入され話題を集めた。このジェットエンジンこそが XF9-1 と呼ばれる航空機戦闘機用のエンジンであり、現在の国際的な水準で比較してみても全く引けを取らない高い性能を実現した画期的なものだと言える。今回納入されたこの XF9-1 エンジンはアフターバーナーを使用した場合の推力が15トンを超えており、これは F-22 ラプター戦闘機の F-119 エンジンの同 15.9kg と比較しても遜色のない数値となっている。ちなみに F-35 ライトニング2戦闘機の F-135 エンジンのアフターバーナー使用時の推力は 19.5 トンとなっており、XF9-1 エンジンのそれを上回るものの、これがプロトタイプであることを加味すれば、今後の向上も見込めよう。アフターバーナーとは、エンジンから放出される排気ガスに対し、直接燃料を噴霧して、さらに燃焼させることで、推進力を高める機構のことであり、XF9-1 エンジンの場合、これなしでも11トンの推力を記録している。XF9-1 エンジンが注目を集めたのは、従来はこうした一線級の性能を獲得することが困難だった国産エンジンの分野で、見事に世界に通用する性能を実証してみせた点にあると言えるだろう。これは現在の航空自衛隊の F2 戦闘機がアメリカ製の F16 戦闘機をベースとして開発されることに決定した際に、その大きな理由の一つが搭載するエンジンの自国開発ができなかったということからすれば、まさに快挙だ。
その当時も日本独自での戦闘機開発を目指すという意見もあったものの、政治的な思惑やこうした機関部分の国産化が厳しかった現実を考慮すれば、いよいよ国産化エンジンに目処がつけられた状況となった。くしくも F2 戦闘機の後継機となる F3 戦闘機はアメリカとの共同開発となることが濃厚だと思われるが、この XF9 の1エンジンを獲得したことによって新たな選択肢を得たことに間違いはないと思われる。何より XF9 の1エンジンは現在の戦闘機用エンジンに求められる小型軽量であるという必須要素をクリアしており、その上で15トン以上となる推力を確保することに成功している点が秀逸だと言えるだろう。具体的には先に挙げた F-22 ラプター戦闘機の F-119 エンジンが全長 5.16m、直径 1.168m であるのに対し、XF-9 の1エンジンは全長 4.8m、直径 1m と非常にコンパクトな寸法でできている。単なる推力だけを強めたエンジンを製造するのであれば、多少寸法が大きくなることを許容すれば比較的に容易だと言えるようだが、これだけ小型で強力なエンジンに仕上げられている点が最大のポイントだろう。なぜなら現在の戦闘機において必須と考えられているのが機関部の小型化であり、これはステルス性能を高めるためと同時に兵装の機体内への収容量をも増加させることの両立に寄与することにつながるからだ。もちろんステルス戦闘機の独自開発となれば、こうした兵装収容のためのウェポンウェイの技術的ノウハウなど様々な課題が山積してくることになろうが、まず最大の関門ともいえるエンジンの小型化がクリアされていることは心強い。その他、2019年6月には XF9 の1エンジンの推力変更ノズルも開発中であることが航空見本市で公開され、ますます実用化に向けた準備が着々と進められていることを印象づけるものとなった。この推力変更ノズルとは、ジェットエンジンの排気の方向を変化させることで進む向きを調節する装置であり、XF9 の1エンジンの場合、ノズル式の動装置によって、最大20度の角度内で、機体の制御が可能だという。ここまで開発の進む XF9 の1エンジンだが、やはり次期 F3 戦闘機自体の着地点が定まっていない状況では、せっかくのプロトタイプが勝つかせないという最悪のシナリオの可能性も横たわっていると思われる。しかし当時国たる日本よりもある意味で次期 F3 戦闘機を取り上げている国があり、その取り上げがたたるや未だ方向性の定まらないこの計画をさしてやろうことか、自国の安全保障が脅かされるという論調だ。
その国こそ、お隣の韓国であり、日本が仮想敵国と考える中国ならまだしも、曲がりなりにも、同じアメリカの同盟国という位置づけでありながら、日本が第6世代戦闘機となる F3 戦闘機を開発することに警鐘を鳴らしている。未だ決定していない時期、F3 戦闘機計画についてそこまで指摘されると、むしろ過大評価されているようでこそばゆい気すらするのだが、ここまで一方的に仮想敵国だと思い込む姿勢に驚かされる。原子力潜水艦や航空母艦を欲しがるなど、彼の国の軍備は一体どこに向かおうとしているのか。まだまだ迷走は続きそうだ。